こんにちは。ご視聴ありがとうございます。1日1ワード、ワンポイントレッスンのお時間です。今日のイングリッシュはこちら。意味は自分の性質によってなどがあります。また、直訳ではなく、ことがことだけに、ことがことなので、などと分かりやすい表現をする場合が多いです。発音は by one's own nature です。それでは以上になります。今日もお疲れ様でした。じゃあね。